はい、皆さんこんにちは。今日はね、ちょっとイカ釣りに行こうかなと思って出かけております。まあ今お昼の3時なんですけど、3時41分、今からイカ釣りにですね、あの9月になったので、ちっちゃいね、イカが、手のひらサイズのイカが釣れるんじゃないかなと思って、あのエギングをしに行こうと思います。で、日が落ちて暗くなってきたらね、ちょっとラーメンを食べようかなと思って準備をしてきました。ということでね、今日も楽しく頑張りましょう。はい、結構午前中天気悪かったのに晴れてきたね。そうなのよ、めっちゃ天気がね、回復したね。でね、今日はちょっとあの外での撮影なんだけど、あの前回ね、ND フィルターを紹介したんだけど、その ND フィルターでどんな感じに撮影できるかっていうのもちょっと試してみたいのよ、今回の動画で、試してみたいから、そこら辺もね、見てもらえるといいなと思います。それでは頑張りましょう。なんかあそこのちょうど角に行きたいんだけど、2人いるね、人が。あそこの角がいいんだよね。ちょうどね、ここの角から投げたら、そこの先の前にね、下になんか、なんだろう、サンゴ礁みたいのがあって、そこら辺にね、よくイカがつくんだよね、ここのポイントは。でもよく根がかるんだわ。ここで何万円のエギを捨てたことか。何、だって一晩で5000円捨てたことあるからね。嘘でしょ、ここでアホだよ。その日は釣れたの？いや、釣れんかったと思う。そんな日もあるさ。まだ行かないで、まあ、あっち行ってもいいけど、まだ日差しが強いからね。まあ、夕まずめにはまだ早いかなっていう感じ。ケースに入ってる。ほら。お、しっかりしてるね。本当だ。あれ。なんかあの動画で見たらさ、あの青色のシートが貼ってあったんだけどさ、これ貼ってない。あ、その代わりなんか透明だわ。透明のなんか
かしいとこ貼ってある。よし。あ、やっぱ貼ってあるんだ。一回これさ、洗ってないからさ、うん、お湯沸かそっか、うん、で、捨てよう、うん、あれ、あ、どっちみち行かないといけないこんにちは。こんにちは。あー、水忘れた。いや、水取りに行かないと。ああ。まあ、北の電気。あ、行ってきて、行ってきて。あ、いいや。行ってくる。北の電気っていうか、電気とバッテリーと。透明のフィルムがめっちゃついてる。じゃじゃーん。すごい。マジじゃない、サバだ。サバ、うん、ちょっとあんまりそこでしないで。いや、サバってマジだよね。マロアジだよ、マロアジ。うわ、すごいじゃん。また私、車に走らないといけない。あ、クーラーないんだね。釣れると思ってなかったから持ってきてなかった。